杯。ついてきました。すごいね。
よし、それではいただきます。もう最高。これもう幸せですわ。これは幸せだわ。おいしい。目の前が小さな川が、小川が流れてるんですけど、小川の流れる音って心地がいいですね。すごく癒されるというか、浄化されますよね。自分の悪いのが全て出ていくようなそんな感じですね。うわ、お疲れ様でした。いただきます。うわ、最高。
様でした。いい朝ごはん。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。それでは最後までご視聴ありがとうございました。僕はこれから面白いとか癒されると思われるような動画をどんどん投稿をしていくので、まだの方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。次回もお会いできたら幸いです。本当にありがとうございました。それではまた。